いや、僕強すぎる。僕強すぎるから僕だけハンデ。よし、これでスタートだ。さあ、今日は一番最初のマップをハンデ2でスタートしてみます。違うボタン、スキップしようとして違うボタンを押してしまった。危ない危ない。戻ってきたらマリカ始まってたか。ちょっと遅かった。いや、ドロタクさん繋がらなそうな気がしたんで頼むよ。最初のこのダイスがいつも小さいんだよな。くっそー、違えた、やったじゃん。よろしくが出せないよろしくが出せない。もしもし、戻りました。はい、もしもし。あ、なんかね、あのアニメのあれに集中できたんで。はい、あ結果オーライとした結果オーライちょっとこっちにそのままにうなぎやってみるか。そう、あれももできなかったんだ。開幕アイテムか。いやーでも参加したかったのにーって感じで、バトルパス。いやー何が悪いですかね。ちょっと待ってねー。ここは何が得だったの。おお、ぴったり。もう一回マリパかな。呪いだった。ぴったりじゃなくて。普通にランク、ユナイトのランクマッチは多分、つながりましたね。できた。ボンバーマンとユナイトはいけた。なぜか、部屋作る系ができないのかな。タッチあれできたのかなボンバーマンは。開幕右か、めんどくせえな。これがあれ、ドレミファン乗った時より、まあ、バタフライのあれ、そっか。おお、なるほど。10コインくれ。最初右にいるんか、今。ということは。お、13。ああ、しかし2000連続で参加できる悲しいな、なんか。あ、これか。頑張れ。ああ、そうなんだ。雪生ケーキやりたかったわ。雪降ってるからちょうどいいじゃんね。ああ、くそ。逃げてくれ、逃げてくれ、頑張って。ナイス。そこ減速するんだ、すげえな。よしよし。フロイ君で落ちますね。はい。すいません。お疲れ様です。お疲れ様です。将棋準備しておきますわ。はい、ぜひぜひ。なんかたまに電波悪いんだよね。お、これは右に行かない。あ、え、びっくりマークは、あ、そうか、あれか、変わるんか、クッパって入れ替わるから左でもいいのか。これは今右にいるんですよね。最初は右だったはず。
上に行くと、これは左に来てくれるんだよね。うんうん。まあ上だよな。まあ上だよね。左に来てくれる。で、これを誰が取るかっていう話なんだよな。ぴったりダイス欲しいな。ぴったりかダブル。いや、眠りカード欲しいな、ポケモンユナイトにも。これはもう上行くしかないな。あ、いや。あ気にせずクッパマスに行った。クッパマスボーナスもらい。狙い。まあ、最初は、まあ、突っ込んでも OK だぞ、クッパマスは。そういうもんだ。でも、みんなね、星2個あるよ。ひどい。これはひどい。くそー、全員奪い合わせ。よしじゃねえよ。よしじゃねえよ。みんな20の人が20じゃなくなったってことだよね。あれ、もうハイサイユーティーになったの、これ。まあいいや。確かに。17だから僕だけスターもらえる可能性があるぞ。スノーさんが、ね、ゼロだからね。そこがちょっと嬉しいな。いやー、眠りガードとポケモンユナイトにも実装してほしいわ。ドラクエだったらあるのに何年だこのゲームには、眠りガードが。買うか。キノコぐらい買ってもいいか。あ、なるほど。1になれば20になるんだから買ってもいいよね。さすが多いの闇の根源作るんだよな。え、ラッキーマスでまたコインがもらえる可能性があるから、もっと高いの買ってもよかった。わあ、いいね、わあ。ワープでもランダムだよね。ワイプ出したな。ランダムですね。ランダムだけどクッパの前で使えば、全然有利。お、いいよ、10。あ、草タイプは炎タイプに効果抜群と。一緒か？もしかすると。一緒か。いやー難しいなこれ。でもキノコ買おう。ちょっと待ってよ、これは。買い物ボーナスもらうためにね。なかなか戦にくいね。さあコイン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 。コインコインコイン。よし !21 になった。いいよ。これはなかなか有利。持てないのか。まあ、俺ハプニング踏まなければいいんだけど。いや、ダメだ。強い二人が組んでる。ダメでしょ。強い二人が組んじゃダメでしょ。強い二人が組んじゃダメでしょ。あ、これはもう勝ち目ないわ。いやー、これ本当に眠りが欲しいなー。これ何をする？今すぐあれ。本当いろいろある。これ B ボタン。よし、覚えた、覚えた。最初のこの B ボタンさえ分かれば。また覚えてないんじゃないのこれは。そう。これ一番難しい。いろいろ、いろいろあるやつ。いろいろ変わりますからね。覚えたって言うと大体覚えてないのか。全部連打でいいの。全部連打でいいの。なるほど。全部連打。頼む。全部連打でいいのね。でも連打でいいの。本当多いな、闇の根源。誰が連打早いかと勝負だ。じゃあそのレース参加したかったわ、ピアデレースは。あーんだ。連打コン、連打コンが欲しい。連打コンが欲しい。それブルーソン作ったあれはいますよ。連打コンが欲しい。次は？次はこれ。あ、で僕は向こうで連打すると。あー、ごっちごめんなさい。ジャンプ失敗した。もう勝ち目がない。あ、こっちに戻すの？こっちに戻すのひどくない？あ、あ、でも向こうも落ちてるんですか？難しくない？なんか 3D のこの場所の感覚が。アモスさんすまん。アモスさん落ちてダメだ。僕は連打するわ。僕は連打するわ。はい、僕は連打するわ。そうだよ。そうすればいいんだよ。最初からそうすれば。ここに僕は乗り。なんでこれ。なんかこう、うまくジャンプできないんだ。こうだろ。よし。よし、これはこれはこのブルーさんのあの作ったコースみたいなあの土管終わったすげえ差があるんだけどいやー何度か落ちたからチャンスはあったのにな。
が落ちるとタイムロスが激しいので、そうだ、当たり外れの土管のコースがあったよ。ああ、10枚取られちゃった。クソ、キャサリンに先を越されちゃうのか。でもまだ届かんでしょ。僕がキノコ使って届くかどうかだな。で、間違ってハプニング踏むっていうよくあるパターン。ああ、みんなラッキー止まるな。コインが欲しいところだね。いいんじゃなくてもいいのか。ダブルサイコロとかでも。ラッキーマスボーナスは。わー、15とかあるの。ワープ、困るなぁ。ワープいいよね。今からレビュー感がするなぁ。ワープはいいよなぁ。あ、キノコで一気に。ダイス、何以上。あ、出なかった。残念。さっきどうだったっけ。ハプニングマスに止まるかどうかだけが勝負だ。キノコを買うと。ラッキー。でお金コインが。どうかでいいのかな。あ、そうですもない。10コイン、羨ましい。さあ、ルイージが。でも10コインしかないから、ちょっとキノコは使いづらい。いやー、やっぱ多いな、南のコイン。ねえ、一番先はびっくりだぞ、これ。危ない、危ない。あ、呪いを使えっていう意思表示でしょ。これあと何モンスだったの？10か。じゃあ5以上が出ればいいのか。5以上が出れば。オードってやっぱキノコ欲しいですよね、5以上ってだとびっくりが出る。5以上、4以外、4以外は出せないだろう。よー、10、使わなくていけた。使わなくてもいけたな。使わなくていけた、もったいない。よし、これでみんなクッパだからワープ使うことになるんだよね。やらしいなぁ。でも僕しか、僕と交換しないと結局クッパ食らうことになるから、ここで残り6って、ちょっと使いづらい。みんな3人が超えたところで使うならいいけど。ああ、そこもか、そういえば。え、あれどうなるのこれ。あら、あ、これ嬉しい。そうか、本当だ。いや、スター取ったら交換するもんだと思ってて、なんかと勘違いしてたの。みんなで不幸になろう。あ、このペッタ、あ、あれか、踏むやつや。よし、あれね、これは分かりやすい。よし、ルイージを踏めばいいんだな。ルイージを全員でこれ申し合わせれば簡単に踏めるはずなんだからな。あ、やありがとうございます。あっさり、あっさり踏んでしまった。その1対1よりも協力プレイが多く出るな。踏んだマスによるのか。さて、これはゆっくり進みたい。あれだからね、呪いとか使ってでもゆっくり進みたい。いっぱい何個もちょっと思ったんですけど、普通に体験できますね、やっぱ。ユナイト。ユナイトはできると。うん。マルチプラットフォームのやつはできるんじゃないかな。お？任天堂のだけが。おお。おお、天才。これはうまくやったね。コインがない。残念。あ、でもここで10コインもらえない。一周回ると10コイン。周回ボーナスがある。スノーさんもコインがないから。あ、でも、次のミニゲーム次第か。めっちゃラッキー踏んだ。ラッキー踏む。
すげえな。お、ワープ。みんなワープを取る。何これ。ワープあれ。何これ。ワープ3人持ってる。ひどい話だ。お、これは絶対勝たせちゃいけないパターンだよ。よし。いやー、トライねー。これ苦手なんだよなー。うん、無理だ逃げられちゃう。これは今練習だからよかったけど。何おいおい、簡単に振られすぎだろ。ちょっと僕の時簡単に捕まえるくせに。これで10点取ったからスター取れちゃうでしょ。あらららら、全員取れるから。違う、ルイージ以外取れたのか。先に取っといて、なんで取るとか。おかしいなぁ。僕、あれ3人のタックル避けられないんだよなぁ。上手だな。こういう機能が使わないとね。うますぎ。いや、大丈夫かな。要はそのままなんだよね、この場合は。うん、左だけみんなで回ってれば平和なんだよ。平和なゲームですよね。アイテムか。全員が左側回っていればテレサも使われないので。そうだそうだ。平和だ。平和だわ、それは。それでいこう。そうするとミニゲームで勝った人だけが強いってことになるのか。それかワープをうまく使いこなしたりとか。そうっぽいな。誰かハプニング踏むからな。あ、ぴったりだよな。ぴったり強いよね。ハプニングでもずらせるからな。もうワーワー言って集中乱そうとするの今回やりませんでしたね。うん、やっても無駄だと思って。サリンもキャサリンもおかげで。ハプニング踏まないでほしいんだけど。どうだ、ハプニングか。ハプニングはやめてほしいんだが。あと2、左だけ回ってるよ。何が出るかな、なんだかな、あ、違う、あ、これか。ぴったりは一番向こうか。あ、キノコにしたの。これも左回るしかないよね、今のところ。でもぴったりが強いんだよね。いつでも好きなようにずらせるからな。ああ、そうだ。アイテム使ったボーナスのために。余っちゃうから使った方がいいか。あれ、もしかするとそうじゃない。右はハプニングじゃなかったでしたっけ。右に行く手もあった。右でハプニングっていうのも。そうするとスノーさんにこっちのハプニング踏ま、橋の手前のハプニングを踏まれちゃうか。右には行きづらいよね。キノコまみれだな。キノコまみれだね。キノコまみれと、あ、出た。あ、しかも、あ、アイテムでも余っちゃう。コインだったらいいけど、コインだ。コインか、スターってとか。あ、12でかいな。でかい、12はでかい、ね。なんかアイテムあったっけ。あ、お前も使わなくていい。初めて開けられたわ。でかい、いいよ、これはたくさん歩いたボーナスになれる、なれるな。金銭でこっちが。うん。お金があまりない。からキノコにしとこう。コインくれ、コインくれ。
よしよしよし、いよいよ。で、またでかい数が出れば、はい、一番調子いいな。で、順調順調、めっちゃ調子いいよ。あ、ユニミニもでかい。パラパラブか。出た。これよく出るよね、ここでやってると。このコンビでよく出るよね、これ。1位になったことないんだよな。出た。パラパラブクラ、マリオパーティー用のやつ。押すなよ、キャサリン。そうですね、押すなよ。3からはうちもやったことないです、それは。余裕だな。押して潰すってやりますよ、それ。適当ね。うん。待て待て待て、危ない。危ね。ああ、ない。左にないなんて、右二つだった。ひどい。まあ、前もって上の方見とかないと。そうか。まあ、一個になったのに、すげえ三人粘ってる粘ってる。すげえ。あーあー、マリオね。一個になった。強い。あ、今2倍だったんか。くそー。オリジナル6ランがバラエティだ。くそー、2倍だったんか。さあ、邪魔をするかどうか。悩ましいところだ。あれ使ったら妨害できるからな。そう。ぴったりで妨害するかどうかだよね。交換するかどうか。そう、悩む。使うか。なんか使っておきたいんですけど、使うもん。邪魔だから呪い使っとくかぐらいかも。あ、ひとまず呪い使う程度かな。あ、自分使う。自分に使う。ラッキーだ。しかし、1が出る。ガンガン進む。ハプニングは踏まないでくれよ。ハプニングは踏まないでくれよ。お、13。すると。この先、あそこから確か 5以上出ればいけるけど。みんなキノコ、キノコ祭り。しかも、たくさん歩いたボーナスももらえるからな。呪い。呪い。使っちゃうぞーって。ここはアイテムを。キノコ使うね。え ?6 以上かな?どうかな ?5 以上かな ?6 以上。出たー!いる。VS じゃないですか。VS だな。順調だな。平和だね、平和で。平和で羨ましい。いい。上で VS うまいな。で、あ、違った。VS じゃなかった。怖。VS。で、僕は5以上。さっき出たからな。今度出なそうな気がする。頼みます、5以上。外れ。まあ、いいか、ここにもらってからよしでしょ。お、お。スターくれ、スターくれ。くそ。まあ、コインもらってからよしでしょ。8か。さっき12出たのにな。なんでここ8なんだ?あ、これか。難しいな。ジャンプしてもなんかキャサリン暴れてるよ。
遊んでるし。めっちゃ遊んでる。確かこれ一筆書きがあったんだよね。押したと思ったら押してませんでした。一筆書きでできるの。すり押してなかったんじゃ。難しいな。慣れてない。でも何回してるからなんだよな、自分は。やり方がもう決まってるんだな、これ。邪魔も入らないもんね。結構な接戦だな、今日。クッパに行かないから平和だし。一回行ったけどね。位置関係なら打ってもあんま影響ないです。なるほど、ここでワープ使うのか。うめえ、早瀬さんが来たらやべえことになるぞ。お、自分か。確かにここでワープ使うのうまいね。おお、稼いできた。エモロボナス稼げるな、これだと。うん、これありがたい。この繰り返しで、ひたすらキノコで走ってスタートが。次のターンからアイテムが変わるので、そっから土管ゲーですよね。あ、そうか、次から土管が出るのか。土管稼げる自信がないか。何よりまだコイン足りないかな、うん、土管使うほどのコインが。素敵な数だから、やっぱりキノコで頑張ろうかな。あ、そっか、そっちもあるか。そっちもある、ね、ここは今、ね、使ってもデメリットないな。これはだいぶ得だよね。僕はやめてくださいよ。よしよしよし。よし。よかったよかった。これは連続で20。軽く荒れてるな。で、ハプニングが出なきゃ。あ、ハプニングじゃないこれ。大丈夫？ギリ。おー、セーフ。2は出るなよ、アイテム。ねえ、くそ。よしよしよし。よしよし。超えた超えた。超えれば。みんな、呪いのスタンプ押しすぎだよ。ワープゲーだな、これは。ワーププラスキノコゲー。次からでも土管が出る。他人の不幸に願ってるの？順調順調。3だから VS。あ、VS。まずい。やりたくないです。1コインで、1コインで。まあ、いますね、確かに。1コインでいいです。1コインで。おいおい、かけすぎでしょ。ボードイカかけたな。かけすぎでしょ。全然ドキドキじゃねえよ。やりたくねえ、どれもやりたくねえ。あー、連打ゲー。じゃない。あれじゃなかった。くそ、くそ。せめて2位。せめて2位。打ちないか。ああ、ああ直接当たってしまった。真ん中にいれば大丈夫かと思ったんだけど、そうでもないんだな。爆弾直撃すると、おお、最後まで生き残ることができる。すると2人に入るのか。仲良くやりましょうよ、これ。平和的。確かにいいわ。くっそー。こそ土管芸になっちゃうじゃないですか。いやー、特になんか差がないような気がするか。球が当たる瞬間にジャンプすると大体避けられるって感じだけど、なるほど、踏み潰されるとね、どうしようもない。それを狙わないといけないか。爆弾を当たる瞬間にジャンプね。まあ、かなり揺れるからな、あの瞬間。この3人が本当にやりたくてよ。
ああ、あとちょっとだったのに、マリオ。全然よくねえかった。あとちょっとだったのにな。クソ、コインがねえ。何もできない。VS 止まりたくねえのに。悔しい。この数字は。4オープニングじゃない？これ飽きたな。いやー久しぶりに嫌なダイスが出る。これはスミさんと僕にとってはお得。これは難しいな。ちょっと右に行くか左に行くかはすげえ難しい。もう一回アップに踏んだかじゃなかった。1出すしかない。呪いで1を出すしかない。お、あえてキノコ進んじゃう感じか。そして10が出る。うわ、一番歩いたボーナスだ。安いじゃん、これ。そいつで済んだなら、まだまだ。あんまり、そうなんですね、ないか。本当はもらえたはずのスターがもらえなかったのがきついのか。おお、あえてそっち。そうかそうか。今土管を取りに行けば、もう右に行かなくても別にいいってことか。なるほどね。お、あ、コインか。おお、スターが出た。よし。VS で負けた分もらったぜ。よしよし、このまま15ラウンド終わってくれ。運だけはあるんだよな。わあ、サーチライトかな。サーチライトは避けられないでしょう。青服を。騙しきれなかったけど、マリオが遅かった。くし、あらった。くそ、ほぼ捕まえてたのにな。いやー、なにこれ。コインはないけどみたいな感じになっちゃった。変な試合だ。ただスノーさんぴったり持ってんだよな。あ、これは上か、さすがに。ぴったり持ってるから余裕あるんだよな。右行く手もあるけど。右行っても別にいいっていう。ただその場合、金とか買えなくなるか。上でいいんじゃないかな。どっちがいいか。行かなくていいよ。全員左で待って、平和に終わりましょう。
30コイン使ってこうドッスンやるとかね。誰も通らせないみたいな。やっぱやんないか。通ったか。ハプニングボーナスになる可能性があるからな。自分としてありがたいけど、ハイジさんどう止めるかだな。僕が回ってる間に20コイン稼げるかどうかだな。キャッサーに嬉しいじゃないですかね、これ。あ、そうか。来週は同じ？キャサリンにあげるのは良しとしたのか。来週金曜日ですか？来週、あ、そうだ、来週言ってなかったね。来週はですね、水曜日になりました。水曜日。水曜日。はい、わかりました。はい。では、落ちまーす。お疲れ様でした。はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。キノコばっかりすげえ。キノコばっかり。いやー、これは本当にたくさん歩いたボーナスもらいたいところで。お疲れ様でした。お疲れ様です。ツーボーナス現状圧倒的時間。出るのは呪いか。あ、今ゆっくりやりとか誰に使うか、誰に使わせるかあれか。あ、クッパに止まる可能性があるってこと。その前にクッパがあるんで踏ませようっていう感じですかね。多分そうだよな。クッパに止まっちゃう3分の1の可能性をどう見るかってこと。まあいい、なかなか使う機会ないからいい使い方。土管もいいがちょっと高いんだよな。悩ましいね、これは。ぴったりでもいいかもしれない。土管25プラス20で45必要なんだよね。誰にした？誰を買う？誰の方が安定してると見た。直前でハプニング止まれるかな。金とかのコスト重いもんな、この状況だと。直前でハプニング止まれるから。ネット稼いでいく。僕はなるべくゆっくり行ってコインを集めながらもありたいところだが。周回ボーナスとどれでもあれでしょ？ハプニング踏んでもよかったな。これなんか使わせると思う。コイン。あ、20になった。よしよしよし。イージー一人旅。ああ、出た。運ゲーですか。とりあえずマリオに取らせなければあとはよしみたいな。なるほどね、そういう戦略。誰もいなかった。エゴイ出してるってことはみんな連打してるんだな、これ。ああ、何？僕は一人で逃げないといけないの。2分の1じゃん、これ。ちょっと。即決。あー、くそー。即決した。二人が捕まるから。3-1で勝ちよかった。くそー。最後だけ確定してた。さてどうするか。さて、使うかどうか。
一歩を踏みたくないと見るかどうかな。革命来たら嬉しいからいいんだけど。いい呪いの使い方だったね、これは。悩ませる。使うことを考えてたんですけど、いくつを出せばいいのかっていうのが。ダイスを出せるの？で、使ってくれただけでも嬉しいか。ラッキー噴火値が普通。キノコを買うか、土管買うか。で、ここはコインを減らすために金土管にします。なるほど。減らしていくんだな。次でラスゴが入るのまあ必ず4位ってわけではないですけど。ああ、そこそこそこ。わ。何やこれ。ひどいなこれは。ちょっとずるいでしょう。勝負だじゃないよ。やったじゃないんだけど。がやりたかった。何決闘手袋って僕初めて見たんだけど、何ができるの？選んだ相手に1対1仕掛けられます。いや、つまりハイジにハイジさんにやったら必ずコインを手に入るってことだ。なるほど。ひどいこと言ってるひどいな。そして僕はスターもらえないわけですね。いやでもみんな順調だな。普通にスゴロクやってるね。特にホラーランドほどのこう難しさがなくて。ドラタクさんアニメの声が漏れてるよ。なんか聞こえてる。なんか聞こえてんだけど。あとデジモンとか。お6まああまりに暇なくデジモンだ。危ない危ない。超えた超えた。普通に。うわ、キノコでいく。僕横行ったらあれだったか。今回完全に平和に行こうとしてんだな。そうだね。ずーっと左に。調子に乗ってるくせに。必要がいるから。物販の出番ないしね、そんなと。挑戦受けたくないから、なんかめっちゃ高いの買っとけばよかったのか、アイテム。疲れて回るんか。あれね、これね。AB は使わないんだけど。なるほど、なるほど。あ、これか。くそ、ナイス。2人に狙われた。ハイジ倒せばいいわ。ハイジ倒せばあとはどうでもいい。あ、全員10点で引き分け。ずるずるずる。はい、そう、スノーさん何もしてないし。来たねー、まあ、これはそうっすよ。ただ僕が1個欲しい、あそこ、あの隔離ブロックから出ただけでじゃないですか。ひどい。なるほど、これ4になってさらにいいアイテムもらおうっていう。マリオに来い、マリオに来い、マリオに来い。マリオミニゲームでも来てるから。最下位で見たことないんだけど。マリオ来い、マリオ来い。いや、優勝。あ、やっぱりデイジさんに来た、ね。4だって4位確定なのかな、これ。前でも3位でも来たよ。あ、マジか。2位でもありましたね。あ、20コイン結構でかいな。20はでかい。好きなことやり放題だ。旅館を使っちゃってもいいし。旅館で、ね、20コインぐらい奪うの
とここは中途半端にスターの前行くとワープブロック使われた時に悲惨になる可能性があるのでさっさと使います、うん、やっぱ使ってこないとね。ワープ警戒か。まあハイさん6になっちゃうからな使い役の場合。確かに変なダイスが出ちゃうとね、一歩手前とかで止まっちゃうとさすがに。アイテム確保するか。さらにアイテムボーナスも誰が一番アイテム使ってるかは分かんなくなってくるぐらいアイテム多いね。うわ金土管見えるなんでなんであの手むずい気になるな。土管も見えてるし手袋もあるしいやらしい。何でもできんね。いや土管がこれでもらえるなんてすげえ強えな。さすがに、まあ、当たるよな。これを狙うのは難しい。たりこういう時当たるんだよな。まあ十分だよね。一人でも十分だ。今どこだっけ。まずい。危ない危ない。一体地上挑まないでくださいよ。危ない。踏まれるとこだった。今金のとこなんだ。アイテム袋とかでいいかな。手袋が。で、ナイキロワーポゲット。あ、くせえな。困る。多分キノコ使うよな。そうだね。6以上は出るかな。出ないとめんどくさいことになる。おこし。いや出目いいなさっきから。出目いいよね本当に。ギリギリ20。これで勝負挑まれてもコイン奪われても大丈夫だから全然よろしい。これ一番進んだボーナスももらえそうな感じ。よし。でもう一周で20稼いで。出た。みんな大好き。ハイポーズ率高すぎた。スマブラ。スマブラ来た。本当に毎回やってる気がする。毎回やってる。でも楽しいからいいんだよ。勝った覚えがないんだよ。なんか最後勝ったように見えて、なんかそのちょっと前の写真撮られてるっていうイメージなんで。どうだこれ。僕いただろう。今最後。最後いた、ちょっと前の写真撮られてんだよな、これ。3点が入ったのか。さあ、2、押し2の差が、どこまで縮まるか。ぴったりが強いから、ぴったりで勝負かけるか、かけない。マリのロブスターがやばいか。絶
でも、ハンデ2でスタートしてるから、ただ 4だっていうことだけなんですよ。別に、2個差はついてるけど、そこまで、圧倒的な差でもないと思うんだよね。ドイツさんが。あるから結構有利なはずなんだけど。これのワープだけちょっとめんどくさい。本当にこっちですか、ね、おー、ハプニングに行った。で、さらにまだ。決闘受けられそう。これ自分はさよならします。そうですね。さよならしますよ。で、さらにテレサがあるのか。あ、でもテレサは使えない。テレサは出身次第だな。8でしたか。通り越しちゃう感じか。そうか、右に行くとテレサ、右に行かない限りはテレサないから、平和なままで住んでたのに。どっちにしろコインしか覚えないな。そうだね。誰からご飯だっていう話ね。やっぱ僕なんだ。コインの数とか知らん。多い人からもらってる。多い人からもらった方がたくさんもらえるんじゃないの。なんで全部取るんだよちょっと割合的な問題じゃなかったのこれ。 10% ぐらい取るっていう感じじゃないの。ひどいなぁ。20コイン貯めさせないっていう作戦。何が、ああこれか。ちょっと自信ないなすげえ難しくなったな、これ。ラッキーマスとかでコインが欲しいところだな。これも普通に土管買うでしょう。キノコ狙えば緑はいかないという発想。そうか。スノーさんも土管買えばいいから別に左行ってアップリング止まったのか。で、土管買って、あわよくば、デレサまで行ければ最高だという感じなのか。状況結構悩むよな。釣り振る。さあ、金銅管対決になってきた。これ金銅管買わないときついよね。グッバイに行ってらんないもんな、もうさすがに。ワープリスタッカアイテムか。あ、でもここで10コインもらえるか。すべて20。あ、ここで10。20まで貯めればまあなんとかなるかなって感じかな。あとどうすっかな。ああ、苦手なやつよ。てか、得意なやつが一個もないんだけど。難しすぎでしょうか。あれ、難しくなった。なんでこういうのか。すげえずれんだけど、なんかうまくやる方法あるの。なんかさ、操作が全然うまくいかないんですけど。すごくずれたような。コツがあるのこれ。なんかアナログキーと考えてる風に動かないというか。さて。よし。通用。98だってめちゃくちゃうめえじゃんほぼパーフェクト。
これ、ゆり直してもいいですからね。98って。どうすれば89か。ボーナス食べないな。どう手袋使うと、サイコロは振れないのかな。ヘッドデブルを使ってもサイコロはその後に振るのか。お、ぴったりで。じゃあ、これ確実に金の土管買うしかないから、青マス狙いか、ラッキー狙いか。ラッキー狙い。ラッキーでコインが20とか入れば、金の土管しかないよね。いくつ入るか。天袋とか出ても強いの。相手の手も強いの。あ、何が出る？1個だけか。2倍出た。何？ 2 個もらえるの？2個もらえるというか、一度の通貨で2回分もらえるっていう。だから40コイン必要になるってことですね。40コインあればってことか。ないとダメなんです。まあでもレアカード、レアアイテムですね、割と。2枚カードは。一度の通貨で2個もらえる。40、じゃこの後、ミニゲームで5コイン取れば、もういけると。あらすか。俺、2枚カードゲットしたことねえんだよな。俺も初めて見たよ、こんだけやってて。荒れた。あ、荒れた。荒れたっつうか、みんなにとって優しくなっただけじゃなくて。僕にとっては嬉しいんだな。これ、テレサの方を見に行かなくなったから、みんなが。みんなはテレサに行かないんだな、そっちの方が。でも、これだと全員がコイン取りまくりな、コインじゃない、スター取りまくりになっちゃう。僕はもう一周間に合わないから6で終わりだけど、まあ、テレサに奪われる可能性はなくなったかなっていうのがちょっと嬉しいか。これサイコロ出たらルイージがスター6まで行くんだ。あ、そうか、出るのか。で次土管使うからもう一個もらえるわけか。やばい、分かんなくなってきた。ゲームが。次のターン土管でしょ。20コイン余ってるし、これ一周なんか足りない。お金が足りないから僕はワープしてもしょうがない。お金を稼いでから一周。いやー、すごい目立つなさっきから。そうね。お、いい、これはさすがに残使いまくってんの。これ勝ててねえぞ俺。もうすぐボーナス諦めよう。ああ、でも、ミニゲームで勝つことを考えれば、勝つことを考えれば、キノコ買っといた方がよかったんか。わ、ボンビアキ。そうか、キノコ買えばよかったな。そう、悲惨なことになりそう。強いな、キャサリンの方が強そうだな。取れねえな、あれ。めっちゃ取るな。うん、違う、俺。袋は取り逃してる。コインは取ってるけど、袋は取り逃した。
いやキノコ買えばよかったな、これだったら。ミニゲーム勝てなそうな気がしたんで、あんま買わなかったんだけど、それが裏目に出ちゃった。で、ここは出し押しにしてもしょうがないので、普通に飛びます。これ、ロークで並んだもんな。強い。そしてまたアイテム取れるのか。物によってはかなり。いやこれはアイテムボーナスが、アイテムボーナスが結構響くそうな。あぶなんか。によってはワープダブルサイコロあたり可能性あるか。呪い一番いらないのかとも言えないな。僕も止めるのに使えるな、これ。いや、使われちゃうぞ。これは使われたら終わっちゃう。アイテム全員10以上使ってそう。僕だけ使ってない。手を買えばよかったな。届かない。これは自分5枚で終わりそうだな。1コインで。まだ誰も通ってなかったという。一番いらねえって言うてな。難しい。こうなったらもうアブロック使うことねえわ。ああ、でも使う。あれも金属感か。手袋が怖い。確かに手袋使っちゃうね。そう。いやあ、全員6。最後、じゃあ、ボーナススター勝負なるか、もう1スターゲットできるかっていう感じだね。僕は届かないかな。またでかいから出てください。あら。じゃあ届かない。あ、来い、スター来い、スター来い。マルチ状況でコインって言っても後輩みたいな。コインは取られるだけでしょ、これは。これは決闘されるだけだ。ひどい。これは決闘が来ちゃう。ああ、また皆さんが得意なやつですね。ほぼ 100% のやつ。これダメだな。どうだ？強っ。強っ。
闘怖いって言うけどさ、決闘だね。あ、使うの誰に使うかだ。僕が一番持ってる。あ、でもないか、ホリスさんか。ホリスさんも悩ましいが、呪いをキャサリンでも上の方が的確だと思うんだけどな。あ、呪いキャサリンっていうのもありだね、確かに。呪いキャサリン、呪いハイジもあり。まだ下5つなので、呪いキャサリンか呪いハイジ、あんまり、うん、どっちにするか。それか、決闘手袋見たことないから見てみたい。やっぱり殴り込み行った。Uボタンねえんだって、これ回避できないの。無理ですね。なんで好きなコイン決められるの、ひどい。あの、多分ラグで勝たせてくれ。準備スタートの方がいい。言い訳ねえだろ。絶対勝てないぞ。何が出る、絶対勝てないぞ。わあ、これか。まあまあ、前回やったからな。少しは分かるぞ。ハイジさん、お疲れ様でした。あ、ミスった。いきなりミスった。釣ったけど、周期合わなかったから追いついたな。あ、いけるんだ、ここ。あ、これダメ。ここは行かないといけなかったんだ。あー、ダメ。くそー。受けてありがたくいただきます。さすが強い。勝負挑んでくるだけあるぜ。26残ったから、ダイスによっては7個目のスターがでも取れるぞ。全部は取られなかったから。遅くないからな、取れないのに十分あり得る。あ、やっぱりなんか変なダイス出すね。ハプニングだ。あ、バカ野郎バカ野郎、これはひどい。僕の可能性を減らした。これはひどいな。いやー、ワープするから。俺も全員ワープ使えねえわ。使えないことはね、3分の2の確率で助かるから。使った方が安全な気もするよ、これ。使った方が安全じゃない？ちょっと待てよ。ダイスはあとは、ちょっとマップ見ろ、最後。重要だよ。1、2、3、4、5、6。6以下か、6以下かワープ使うか。ドア開いてもスターは取れませんね。そう。もうスター取れないのは分かってるんだけど、クッパにスターを取られるっていうのが嫌なんだよね。ないか、それか。スターは取られないのか。コイン取られるだけか、クッパは。そうか、クッパマスでスター取られるってだけだもんね。でもまあ、アイテム使ったボーナスって可能性もあるから、ワープだけしとこう。どうせ使っても意味ないか。あ、一番、なんでここに来るんだよ。3分の2だろ。3分の2だろ。キャサリンでも重厚に使えるし。いらねえよ。使っちゃうぞ。もう使えない。3分の2だろう、ちょっと。つまんねえなぁ。3分の2だろう。はお、お、スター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 来い、スター、スター。あー、コインかい。あー、まあ、そのコイン数ならもういいわ。78だからなぁ。素では勝てない。俺、スノーさんに勝ちたいんだよなぁ。そう。と思ったらそれかい。これだと全員コイン稼いじゃうから。ああ、これちょっと勝ちようがないね。
爆発しんな。めっちゃ爆発してる。ダメだ、もう全然パンチばっかり受けてる。みんな20、みんなぴったり。まあ、これでボーナス1個ミスると。コイン数では有利になりましたけど。コイン数では、さあ、最後のボーナス、スター、1つ目のボーナスは。アイテムがある。ああ、アイテムはすげえ。後半使えなかったんだよな。ああ、これでスノーさん負けなし。お疲れ様でした。1つ目は。お疲れ様でした。レッド、赤止まってないよ、僕。確かルイージかな。え？で結果は、ああ、勝負挑んだ感じだったか、じゃあ。素晴らしい。くそー。悔しい。強かった。いやー、星2個アイテムが強かったね。素晴らしい。ルイージが一番歩いたんだ、すげえな。僕は結構良かった気がしたんだけどな。やっぱ修道さん強いってことか。俺ミニゲーム一番だったんだ。あ、一コインソードすげえ。本当だ。ミニゲーム、ミニゲーム。発見隠しブロック4個、おかしいだろ。一人だけ4だ、0014ってどういうことだ。使用アイテム数、あ、強いね。ルイージ結構音感あるのにね。ボーナス結構正気あったんだけどなぁ。ああ、赤マスっす。ああ、でもこれ、ハプニング4回1人と思ってる、ね。ああ、惜しい。ラッキーマスは7個なので。あとクッパマスだったら、あでも。2枚カードがスノーさんでしたっけ？何が？そうですね。じゃあやっぱ2枚カードなかったらスノーさんカードなかったってことですね。そうそうそう。1台6の売り出しだったから、そうだ。ルイージが勝ってたんだ、そしたら。勝負挑んだのも良かったしね。勝負挑んでなければ、勝負挑んでなければ、やっぱルイージ勝ちだしな。すごい。完璧な逆転勝利だったね。素晴らしい。